はい、こんにちは。発酵調味料教室シンプルブリューライフの早川です。このチャンネルでは発酵食などの食に関する知識や、食と健康、そういったことをテーマにいろんなお話をさせていただいております。チャンネル登録まだの方はですね、先に登録しておいていただけますと、シリーズとかで、やってますので、他の動画も見やすいかと思いますので、ぜひ最初にチャンネル登録よろしくお願いいたします。で、今回ですね、砂糖についてのお話をシリーズでしておりまして、前までに、砂糖には、いろんな種類とかがありますよっていうお話をしていて、でその種類分けの中で、含蜜糖っていうのと分蜜糖、この2種類がありますというお話をしてきました。で今回はですね、その分蜜糖の中でも、さらにたくさん種類がありますよっていうところと、含蜜糖の中にもいろんな種類がありますよっていうところですね、もう少し詳しくお話をしていこうかなと思います。ということで、まずはこの分蜜糖の方からですね。分蜜糖っていうのは、生成されている砂糖というと一番わかりやすいかと思います。で、いろんな種類があるわけなんですけども、1,2,3,4,5,6,7,8,9、9種類ですね、ちょっと挙げています。普段よく日常的に使われる一般的な砂糖もあれば、あんまり使わないかなって聞いたことないよっていう砂糖もあると思うんですけれども、順番にですね解説していきます。まずは上白糖ですね。上白糖っていうのはですね、日本でしかほぼ使われていない砂糖です。日本人にとっては上白糖って結構メジャーな感じだと思うんですけれども、海外ではほとんど使われていることはないというものですね。でこれですね、この結晶の表面にちょっと加工が施してある砂糖なんですね。この砂糖の結晶の表面に添加糖という、ビスコっていうふうに呼ばれるものなんですけども、そのビスコを噴霧してその結晶をちょっとコーティングしてあるという砂糖になります。で、日本独自の製法でして、ちょっとそのコーティング、ビスコでコーティングすることによってしっとりとしていて、濃厚でコクがあると、そういった砂糖になっています。要はですね、和食に使う時に少し使いやすい感じになっているというところですね。でこれ加熱するとカラメル状に、なりやすいという性質があります。カラメル状になって活変していく、茶色くなっていくんですね。活変していきやすいというのが、特徴的ということになります。なのでお菓子作りとかそういうことにも使えるんですけれども、特にですね、日本料理、和食を作る時によく使われる、お砂糖ということになります。はい。それが上白糖ですね。で続きまして、2つ目三温糖ですね。この三温糖っていうのも結構聞いたことがあるんじゃないかなと思うんですけれども、この三温糖っていうのはもともとは上白糖なんですね。で上白糖をさらに加熱して作られているのが三温糖なんです。上白糖を、製造する時に、分蜜して残った、残りカスみたいなものがあるんですけど、残りカスっていうとちょっと聞こえが悪いんですけども、分蜜して残った、糖蜜ですね。糖蜜を、再度加熱していったもの、そして結晶化したものが三温糖ということになります。要は最初に上白糖を作るんですけども、その製造工程、分蜜って何とかそういう話はまたちょっとですね、次回の動画で、次回その次ぐらいの動画でやろうと思うんですけれども、その製造工程で分蜜していく、時にですね、上白糖ができました。でその、分離した後に糖蜜っていうのが残ります。でその糖蜜を残った糖蜜をそれ捨てるんじゃなくって、それをですねさらに加熱していって結晶化していくということを行うわけなんですね。でこの三温糖っていう名前なんですけども、加熱を3度繰り返すから、三温糖という名前になっているということなんですね。そういった3度加熱してますよっていうところから、来ている名前の三温糖ということになります。
で三温糖はですね、この上白糖に比べるとちょっと茶色い色をしているっていうのは皆さんご存知だと思います。上白糖って言ってるやつ真っ白い色をして売ってますけど、三温糖っていうのはちょっと茶色っぽい色をしてますよね。それなぜかというとですね、上白糖を作った後に残ったやつをもうさらに再度こう加熱を繰り返しているので、加熱を繰り返すことによって活変が進んでちょっと焦げ茶色になっていくと、そういうわけなんですね。で濃厚でこう独特の風味があるので三温糖が好きっていう方も、いるんじゃないかなと思うんですけども、これちょっと勘違いしがちなのがですね、三温糖ってちょっと茶色い色しているので、それがなんか精製度が低い、精製されてない元々の茶色をしているんじゃないかっていうふうに、思われる方ももしかしたら多いかもしれないんですけども、そうではなくって、上白糖、真っ白の上白糖を加熱することによって活変した色、あの茶色は活変した色、加熱による色だということなんですね。なので、白いものはあんまり良くなくて元の茶色いものがいいみたいな、ざっくりとそういう考え方ってあると思うんですけども、その考え方に当てはめて三温糖ってもしかして健康にいいんじゃないかっていうふうに思っている方が、いたらですね、それはちょっと間違っているということになります。はい、それが三温糖ですね。そして続いてはこのきび砂糖です。きび砂糖ですね。このきび砂糖はですね、サトウキビから、作られていて、でサトウキビから取れた原料をこう再度溶解して、溶かしてですね、溶かして、減圧濃縮っていうのをしていきます。減圧濃縮しながら、攪拌していって、で水分を蒸発させて乾燥させるっていう、工程で作られるんですけれども、このきび砂糖は一応分蜜糖に分類されてはいるんですけれども、生成はないんですよ。生成はされてないんです。今言ったように、サトウキビの、から取れた原料糖っていうのを溶かして減圧濃縮して攪拌して、水分を飛ばして、蒸発させて乾燥させた砂糖ってことになるので、要は遠心分離とかで分離とかしてなくって、生成されてないっていうものなんですね。なので、分蜜糖に分類はされてはいるんですけれども、生成の過程を含んでいないので、ミネラル分、原料に含まれているミネラルが、残った状態であるということが一つ特徴的なんですね。はい、なので、前回の動画とかでですね、できればそのミネラル分を含んでいる含蜜糖を選んだ方がいいですよっていうのを軽くちょっとお話ししたんですけれども、このきび砂糖に限っては分蜜糖なんだけれどもミネラルを含んでいるので、いい砂糖、選んで、選びたい砂糖の中に入るということになります。はい、そしてですね、続いてはグラニュー糖ですね。グラニュー糖も一般的によく、日本でも使われている砂糖なんですけども、グラニュー糖はですね、非常に精製度が高い砂糖です。めちゃくちゃ精製度が高くても、その砂糖の成分の初糖の純度っていうか、もうほぼほぼ 100% ぐらいになっているものなんですね。非常に純度が高い砂糖ということになります。でこのグラニュー糖がですね、世界的に見ると、世界レベルで見ると、一番使用量が多いです。なので、海外ではですね、砂糖って言ったらこのグラニュー糖のことを指すということになります。日本だとですね、上白糖とグラニュー糖、半々ぐらいとか、使い分けとかっていうふうにしていくと思うんですけども、海外ではやっぱりこの砂糖といえばグラニュー糖ということになります。で、これはですね、ミネラル分はほとんど含んでいないというところで、精製度がすごく高いので癖がないんですよね。サラサラしていて、食感もサラサラしていて癖がなくっていうところなので、一般的に何にでも使えるんですけども、特に洋菓子作りとかに適しているということになります。お菓子作り、日本でもですね、料理には上白糖を使うけども、お菓子とか作るとき、洋菓子とか作るときはグラニュー糖を使うみたいな、そういう使い分けをしている方が多いんじゃないかなと思います。はい、そして続いては白皿糖ですね。これはあんまり
聞かないかな、目にしないかなっていうところだと思うんですけども、ちょっとですねその結晶が大きいですね、粒が大きい砂糖です。無色透明なんですけれども、大粒の結晶になっているものということになります。で、光沢が結構あってですね、艶やかで、これも純度は高いです。で、そういう見た目とかになっているので、ゼリーだったりとか、あとリキュール、そういったものに使用されることが多いのがこの白皿糖ですね。あと綿菓子とかにも使われますね。はい、で次が中皿糖、白皿糖と中皿糖ってほとんど同じなんですけれども、ちょっとですね製造工程で、違う部分があって、中皿糖の方がより加熱をするんですね。で、白皿糖は無色透明なんですけども、中皿糖はちょっと若干褐変している、若干茶色がかっている色をしています。で、加熱によって茶色くなっているのが本来の中皿糖なんですけども、中には売っている中皿糖の中にはカラメル色素を添加しているっていうものもあったりします。茶色い色を出したいっていう感じですよね。で、風味としてはそのカラメルのような風味があるので、料理にちょっとコクを出したいとか、そういった場合に、使ったりします。あと旨味を出したいとかですね、そういった時もこの中皿糖を使うことが多いですね。卵焼きに入れる、砂糖を入れるっていう場合にこの中皿糖を、使うことが多いです。はい、そして続いてですね、どんどんいきます。氷砂糖ですね。氷砂糖、これは結晶がすごく大きいものですね。氷のようなロックアイスみたいな形をしている砂糖なんですけれども、これどうやって作っているかっていうと、その作る製造の過程でゆっくり時間をかけて長時間にわたって結晶化していく。で、一回結晶化したら、再結晶化していくっていう感じになるんですけれども、そういった形で大きな粒結晶をわざわざ作っているわけなんですね。で、用途としては、こちらですね、果実酒とかですね、長時間かけてその砂糖を入れておいて、ですぐにその砂糖が溶けてほしくなくって、長時間かけてゆっくりと、その他の一緒に入れるものの旨味を、引き出したいっていう場合に、その大きな粒っていうのが適しているので、そういう用途のために、わざわざ作っているっていうのがこの氷砂糖になります。そしてですね、続いては粉砂糖ですね。粉砂糖は氷砂糖とかこのザラメと中皿、白皿みたいなのを粉砕して作っている砂糖ですね。で、これは洋菓子とかの飾り付けなんかに使ったりしますね。装飾用の砂糖ということになります。はい、で続いて最後ですね、甜菜糖です。甜菜糖、これはですね、ちょっとこの分類に入れるのもなんかちょっとおかしな感じなんですけれども、一応ですね、その甜菜糖の誤解みたいなのがあったりするので解説しておこうかなと思います。甜菜糖から作られるグラニュー糖とか上白糖っていうのがあるんですけれども、日本のですねスーパーとかでよく見かける袋に入って甜菜糖って書いてある、一般家庭用の砂糖ありますよね。あれってだいたい茶色い色してると思います。なぜだかその甜菜糖って書かれて売っている、一般向けに売ってるスーパーとかで売ってる甜菜糖ってなんか茶色い色してるんですよ。で、さっきのきび砂糖、じゃなくて三温糖ですね。三温糖と同じようになんか甜菜糖って茶色い色してるから健康に良さそうみたいな風なイメージを持つ方も多いかもしれないんですけども、このスーパーで売っているような茶色い甜菜糖ってやつも、どっちかというとこの三黄糖に近いものなんですね。同じように加熱をしていることによってもともと白いのが褐変して茶色くなっているものなんです。なので甜菜糖はもともと茶色いっていうのは間違いな
わけなんですね。もともとは白いんです。天才糖から作られる上白糖は真っ白ですし、天才から作られる上白糖は真っ白、天才から作られる、グラニュー糖も真っ白、同じようにサトウキビから作られる上白糖は真っ白、サトウキビから作られる、グラニュー糖も真っ白と、そういったことなんですね。でスーパーで売られている、天才糖って書いてある茶色いやつは、あれは加熱をしているこの三温糖に近いものだということなんですね。で作り方としては、天才からグラニュー糖をまず作りますよね。グラニュー糖を製造して、でそこに、製造した時に残りかすみたいな、糖蜜糖汁が残るんですけども、その残った糖の汁をさらに、粉末状に乾燥させたもの、それが、天才糖なわけなんですね。なので普通の最初の上白糖とかこのグラニュー糖とかを作った段階から、さらにどんどん加熱していって、乾燥させているっていうのが天才糖。天才糖っていうかスーパーによく売っている茶色い色した天才糖ですねになるので、色はこの未生成だから茶色い、元の色だから茶色いっていうわけではなくって、加熱を繰り返すことによって活変している色、茶色、その茶色ということになります。なのでですね、この天才糖とか、三温糖、特に天才糖はやっぱりこの健康志向の方の中でよく利用されることが多いと思うんですけれども、いろんな理由が他にも理由が、あるんですが、ただ、生成してないから茶色いとか茶色いから体にいいっていうのは、その部分は間違いっていうことは覚えておいていただきたいなと思います。はい、ということで以上がこの分蜜糖の分類ですね。砂糖には分蜜糖と含蜜糖っていうのがあって、分蜜糖の中でもさらにいろんな種類がありますということになります。そして続いて今度含蜜糖の方ですね。含蜜糖は、この和三盆、黒糖、メープルシュガー、この3つぐらいになるわけなんですけれども、要は、生成していない砂糖ということになりますので、全てですねミネラル分を多く含んでいます。元の原料のミネラル分をそのまま含んでいるということですね。で、和三盆、これはですね、高級な和菓子に、使われるものですね。徳島県とかあと香川県の一部で、生産されています。で製法が結構独特ですごい丁寧に時間をかけて、作られていくわけなんですけども、サトウキビから取れた、糖の汁をですね煮詰めていって、でその煮詰めて結晶化したもの、を白下糖っていうんですけども、その白下を木の盆の上で研ぐんですね。すごい木の盆があって、そこで何回も研ぐっていう手作業でやっていくわけなんですけども、でその木の盆の上で研いで、それをですね麻の布でギュッとこすというか、分蜜するっていう工程をやります。でその木の盆の上で研いで麻の布でこすみたいな作業を3回から5回繰り返して、できる、っていう工程なんですね。なのでその和三盆っていう名前の由来は、その盆の上で3回研ぎますっていうところから来ているわけなんですね。それで和三盆というふうに呼ばれています。でこれは本当に昔ながらの伝統的な製法ですね。非常にそうやって丁寧に作られていますので、きめ細やかなこの口どけがあったりとか、非常に上品な甘さがあったりとか、通常の砂糖に比べるとすごいまろやかで上品な甘さが出せるというものなんですね。なので、高級の和菓子なんかに使用されているということになります。非常に手間暇かけて作られているものなんですね。はい、そして次は黒糖ですね。これは沖縄県とか鹿児島県で生産されているんですけれども、サトウキビからですね、取れる糖の汁を加熱して、で不純物を除去して、でそれを長時間煮詰めていきます。で、煮詰めて冷却して硬化する、固めるっていう、すごくですね、単純なというか
生成とかを一切してないっていう工程で作られるものなんですね。でもう本当に全部こうガッてなんていうサトウキビの成分がガンって感じで入っているので、非常になんか独特の味がしますよね。独特の味と、独特の匂い、独特なコクとかがあって、結構雑味があるというか、すごい和三盆みたいに綺麗に研がれているっていうわけじゃなくて、そのままガンって入ってますってみたイメージですけどっていう感じになっているので、独特ですよね。雑味があって、濃厚なコクがあったりとか、するものですね。で生成されてませんので、鉄分とかカルシウムとかミネラル、そういったものを多く含んでいるということなので、この黒糖はですねやっぱりすごくおすすめですね。砂糖自体をあまり取りすぎるのはもちろん良くないんですけれども、取るのであれば黒糖がおすすめです。おやつとかにもですね、ちょっと甘いもの食べたいなって思った時は黒糖を少しかじるとか、していただくとですね非常にいいです。良質な糖分が取れる、良質の糖質を取ることができるのはこの黒糖ですね。なので、この糖分自体を取りすぎるっていうことはもちろんおすすめじゃないんですけども、取るのであればやっぱりこの黒糖とかそういったものを取っていくと、いいんじゃないかなと思います。はい、そして最後メープルシュガーですね。これはメープルシロップとかもありますけれども、カナダによくいっぱい生えているサトウカエデの樹液を、加熱して濃縮させて、固めたものというのがメープルシュガーですね。これも砂糖と違って独特のメープルの匂いがすごくいい香りがしますよね。そういったメープルシュガーっていうのもガンミス糖の分類に入ってきます。はい、ということでガンミス糖についても、分類についてお話をしていきました。こういった感じでですね、一口に砂糖って言ってもいろんな種類がありますので、この辺りもですねもちろん絶対にミネラルが入ってないから食べちゃダメとかそういうことではなくって、それぞれ用途に合わせてですね、洋菓子ならこれとか、日本料理に使うのであればこれとか、いろいろですねそういったところで使い分けとかできていくといいんじゃないかなというふうに思います。ただ一番おすすめなのはやはりこの黒糖ですね。黒糖をおやつ代わりにかじるとしていただくと、すごく、いいんじゃないかなというふうに思います。はい、ということで、次回はですねまた、今度は、砂糖を調理に使うとどういう効果があるのかとか、そういったことをですね詳しくお話ししていこうかなと思います。ということで今回は以上になります。また次回の動画でお会いしましょう。さようなら。